12月4日ミネットお誕生日おめでとう、ハッピーバースデー。なんか自分のことのように嬉しいんですけど、ドリーム、ゲットオーバー。君が今僕を支えて、僕が今君を支える、だから迷いながらも共に生きていこうよ、未来へと。ミネットにはこの爽快アッパーチューンをお送りしたいと思います。ぜひミュージックビデオを見てみてください。個人的にすっごいね、勇気づけられた曲なんですよね。 Dream Get Over、 ごめん2回言っちゃった。仲間とたむれ、それなりでいても物足りなさを感じてしまう。冷めた目で見られて、乾いた時代の風に吹かれている。諦めきれるものならば、最初から興味持たない。忘れられるものなら必要さも感じないから、不安な心と勇気が背中合わせになってる。だけど今なら夢をこの手で叶え、そんな日も涙して困らせる日もあるけれど、僕らはそれを超えていくんだ。誰より上を目指して、先には何も見えなくて、だからどんなことも現実から逃げないで受け止めるよ。大事なものがあるならば守り抜いてみせるから、なくしたくないものに自分の全てをかけるよ。器用じゃないから、時に傷つけ傷ついていく。だけど今なら少し自信を持って歩けるよ。孤独だと感じる日でも、惨めだと感じる日さえあるけれど、僕らはきっと一人じゃないと。感想ちょっと長いですね、ちょっと喋りますね。ミネット、多分ね、俺の中で今フォロワーさんの中で活動されてる方の中で一番古いフォロワーさんだと俺は思ってます。多分そうだと思うね。まあ本当にいろいろなことを知ってね、いろんなことがありましたけれども、ミネット、これからも癒しのコメントお待ちしてます。本当にね、勇気づけられるんでね、ありがとうございます。いつも心からおめでとうございます。なぜ人は時に過ちを、後悔をしてもしきれず、なぜ人はいつもそれをと超えていこうず。君が今僕を支えて、僕が今君を支える、だから迷いながらも共に生きていこうよ、未来へと。時に気づいて壊れそうな日も、涙して困らせる日もあるけれど、僕らはそれを超えていくんだ。誰より上を目指して。